三浦春馬です。書籍日本製たくさんの方々に手に取っていただけているようで、とても嬉しく思っています。ありがとうございます。今後僕の家に今もあるものに限ってしまうんですけれども、47都道府県を回って、購入したもの、そしていただいたものを皆様と一緒に振り返っていければいいなと、思っています。三浦家日本製棚より今日の一品、デレン、福岡県博多ちゃんぽんです。ガラスの伝統工芸になってます。音色を聞いてください。素敵な音色です。取材当時はご存命だった国井さんにこの音色が届けばいいなっていうふうに思います。三浦家日本製棚より今日の一品パート2。今日は岩手県漆の器です。そしてスプーンですね。もう一つあります。もう1年以上使っているので経年美化を楽しめています。素敵です。また次回。三浦家日本製棚より今日の一品パート3。はい、今日は宮崎県から神楽面職人の正吾さんから送られてきた雨のうずめの命の神楽面です。日本の神話天照大神が岩に隠れた際に芸能の女神であるこのうずめが舞ったことにより、その天照大神が岩から出てきたという神話になってます。芸能の神様なので、とても力をもらっています。というわけ日本製棚より今日の一品パート4。はい、今日は京都府から金網辻さんで金網のコースターや、あとは豆腐すくいですね。わかりますか、影もとっても綺麗なんです。そして手編みの釣りかご、暮らしを豊かにしてくれてます。日本製棚より今日の一品パート5。今日は佐賀県から多田郎焼きの紹介です。こうして草花を入れて楽しんだり、日本酒を入れて晩酌を楽しんだり、そしてコーヒーを入れて楽しんでいます。とても綺麗です。こうして力強い表情を見せてくれる陶器になってます。また次回。もう一度食べたい日本製一品、今日は熊本県から天明堂さんで酒カステラです。芳醇な香りでとても柔らかく美味しい一品になってます。機会があれば皆さんもぜひ。また次回。日本製棚より今日の一品パート6。今日は愛媛県より今治タオルのご紹介です。これは購入したタオルケットなんですけれども、とっても肌触りがよく暖かく、そして通気性がいいです。どんなシーズンでも活躍してくれると思います。夏にも最適だと思います。というわけ日本製棚より今日の一品パート7。今日は奈良県より山本清和さんがあなたのために魂を込めて作りましたとおっしゃってくださったシャチホコをご紹介します。堂々たる風格漂う気品あるシャチホコになっています。作っていただけたこととても感謝しています。というわけ日本製棚より今日の一品パート8。今日は群馬県高崎だるまです。じゃん。高崎だるまの眉毛の部分は鶴、そしてひげの部分は亀をモチーフに描かれているそうなんですが、これは僕が描いたものなのでなかなかそうは
見てもらえないんじゃないでしょうか。今でも、夢を叶えるだるま勉強机のそばに置いてます。また次回というわけ、日本製棚より今日の一品パート9。今日は京都から朝日焼きをご紹介します。コーヒーカップです。茶色と青色があります。裏はこうなってるんです。とても綺麗です。そして花瓶ですね、少し紫がかっていて群青色とも言えるのかな。とても素敵な質感です。また次回、もう一度食べたい日本製一品。今日は兵庫県から赤穂の塩、海洋科学館塩の国で作らせていただいた塩になります。たまに、これを使って、料理をします。塩の製造の仕組みが知れたことがとても面白かったです。また次回、三浦家日本製棚より今日の一品パート10。今日は岐阜県より本身の和紙を紹介します。僕は照明機材にこの和紙をかぶせて楽しんだり、ランチョンマットにしたり、そして部屋のインテリアとしてこういう風に飾ったりなんかして楽しんでます。とても肌触りが良く滑らかで上質で頑丈です。また次回、三浦家日本製棚より今日の一品パート11。今日は岡山県よりジャパンブルージーンズです。もう3年以上履かせていただいてるんですが、とてもいい味が出てきました。ジーンズ作りに携わる一人一人の職人のスキルが高いことから、良質な風合いが長期にわたって楽しめているんだと思います。また次回、もう一度食べたい日本製一品。今日は千葉県から千葉醤油、当時千葉醤油本社工場を見学させていただいたんですけども、工場に充満するいい醤油の匂いが今でも忘れられません。芳醇な香りがとても好きです。また次回。